ヒルダをニーベルンゲンリングから解放するため、聖夜たちは7つのオーディーンサファイアを求めて四方に分かれてアスガルドの表現を駆け抜ける。突如襲いかかってきた狼の群れを撃退したシリューだったが、それもまたゴッドウォーリアの手によるものだった。アテナのセイントよ、よくも俺の可愛い狼たちよ。狼たちをけしかけたのはあいつか。やつもゴッドウォーリアなら守護石であるオーディンサファイアを持っているはず。俺は北の人食い狼、イプシロン星アリオとのフェンリル。ドラゴンのセイントシリューだ。狼ごときで俺を倒せると思ったか。侮るなフェンリル。それは相手を敵と認めた上でのことだ。お前など侮るにも足りぬわ。何？玄関の大地で数々の苦難に耐え共に育ってきた俺の可愛い狼たちの恨みたっぷり晴らしてやるぞ。このシリ、全力でお前を倒す。永遠に極寒地獄で苦しむがいい。ファイト。ウルクルエルティクロー。隙が全くない。少しはやるようだな。だが俺はゴッドウォーリア、アリオの戦利で、お前を川一番残してこの表現にさらしてくれるな。ロザン、優勝。周囲を静かに取り巻く気配だ。また俺を襲わせるつもりか。優勝。お前ごとき俺一人でこと足りる。優勝。お前が息絶えるのを待っているのだ。ロザン、優勝。人食い狼と異名を取るフェンリルの恐ろしさ、その誤解でたっぷり味わうがいい。優勝。そうか、優勝。負けるわけにはいかん。このままウィナー、この最強の剣と盾の前に敵はない。フェンリル、差し違えてでもお前のオーディーンサファイアを手に入れてやるぞ。俺の守護石であるオーディーンサファイアを。そうだ、お前たちの持つオーディーンサファイアを揃えぬ限り邪悪と化したヒルダを元に戻すことはできないのだ。ヒルダ様が邪悪と化しただと？何をよまいごと。わからないのか。ヒルダを元に戻さぬ限りこの地上に迫った危機を救えないのだ。フェンリル、俺を信じてくれ。俺は人間など信じない。俺が信じられるのは狼だけだ。フェンリル、人が人を信じずしてどこに幸せがある。一体何があったのだ。あれは6歳の頃、俺は両親たちと遠乗りしてある森まで出かけた時に熊に襲われたのだ。同行していた両親の友人たちは俺たちを見捨てて一目散に逃げ出し、両親は俺をかばい殺されてしまった。それを境に名門と謳われた我がフェンリル家の栄華は音を立てて崩れ去っていった。それまで媚びへつらっていた人間たちは皆後ろ足で砂をかけるように離れていったからな。だが俺にはフェンリル家の狼の紋章にふさわしい守護者たちがいた。それが狼たちというわけか。人間から恐れられ忌み嫌われている狼が、ギングが人間から見捨てられたこの俺を助けてくれたのだ。お前もみなしごだったのか。だが俺はどんなことがあっても人間も仲間を信じるぞ。お前はヒルダも信じられないのか。バカめ、ヒルダ様は神だ。ギングたちでさえ一瞬のうちに従えさせた我が神だ。さあおしゃべりは終わりだ。死ねえ。このシリ、全力でお前を倒す。永遠に極寒地獄で苦しむがいい。ファイト。ウルクルエルティクロー。お前のオーディンサファイアを手に入れるまでは
たとえこの身が引き裂かれる、このわけにはいかないのだ。それはお前が信じる人間のためなのか。そうだ、この地上に人類に迫った危機を救う。優勝少子優れた人間などこれが地上のためなのだ。アテナと共にアスガルドの塵と化すがいい。哀れな、そうはいかん。アスガルドのデッドウォーリアとはそれほど女々しいものなのか。両親を失ったことでそこまで心が歪んでしまった。俺を書き切ってやる。黙れ。お前たちに俺の気持ちなど分かってこないか。よくわかる。何よ、口から出まかせよ。わかる。ブルックルエルティークロー。俺たちブロンズセイントとて全員みなしごなのだ。ヘンリー優勝。お前たちもお前と同じみなしごだ。だが泣き言一つ言わずその運命に臆することなら行けたのだ。行くぞ。命も得しようとも。ウィナー、この最強の剣と盾の前に敵はない。バカなギガフェンリル、今度生まれてくるときは親の愛と友の情けと人の真心を十二分に味わうんだぞ。四方に分かれ、ヒルダのいるワルハラ宮殿を目指す聖夜たち。だがそこにはヒルダの忠実な戦士である七人のゴッドウォーリアが待ち受けていた。氷河の前に現れたのはヒルダに最も忠誠心厚き男ハーゲンだった。俺の相手としてまずは合格だ。お前は人呼んで北欧のアラクレウマ、ベータ星メラクのハーゲン。待っていたぞ氷河。フレア様に余計なことを吹き込んだ張本人め、このハーゲンが成敗してくれる。何、フレアに？ヒルダ様のたった一人の妹をたぶらかし裏切らせた。お前の罪死してもあまりある。ヒルダ様にかまってこの俺が氷の大地に葬ってやる。そううまくいくかな。偉そうに。男の勝負に言葉は不要。俺と出会った不幸を呪うがいい。はいと。なんて攻撃的なコスモなんだ。ゴールド戦に勝るとも劣らない。このハーゲンと何秒相対していられるか。ハーゲン、後悔させる方ということだろう。お前に送ってやろう。グレートアーデッドプレッシャー。ダイヤモンド、俺に狙いをつけられて無事に生きながらいた奴は残念ながらこれまで一人もいないのだ。だったら俺がその最初の人間にさせてもらおうか。何の口が達者な奴だぜ。お前のオーディーンサファイアはこの氷河がいただく。何、オーディーンサファイア。ダイヤモンド、そしてヒルダを救うためには。そうするしかない。これ以上フレアに悲しい思いをさせたくない。フレア様の名前を気安く呼ぶな。ミラーブレイディング。フレア、俺の気持ちは灼熱地獄に旅立て。くらえ、グレートアーデッドプレッシャー。フレア様のために。素直にオーディンサファイアを渡してくれ。俺はフレアに頼まれたのだ。力出まかせを言うな。フレア様がお前ごときに。そうまでして俺から逃れたいか。ジューシーダイヤモンド。口ほどにもない。その命は丸ごと氷につかせて極寒地獄をさまようがいい。グレートアーデッドプレッシャー。バカな。発動よ。
ヤモンドダスト降りつけウィナー。クールに徹して敵を撃つ。ヒョウガ、俺のオーディーンサファイアが欲しければ腕ずくで取ってみろ。待て、逃げるのか。こんなところに、こんな場所が。ハーゲンのやつ、どこだ。待っていたぞ、キグナス。雪と氷のアスガルドに唯一残されたこの灼熱地獄がお前の死に場所だ。ハーゲン、俺の話を聞け。お前は俺がフレアを連れ去ったと思い込んでいるようだな。それは違う。フレアがワルハラ宮から出たのは彼女自身の意志だ。まさか。アスガルドに起こった異変を探るべく潜入した俺はあえて囚われの身となり牢獄につながれていた。そこで制裁を受けていた俺をフレアが救い出してくれたのだ。デタラメを抜かすな。あのお優しいフレア様が自分の意志でヒルダ様を裏切るなど。デタラメではありません。フレア様。こんなところにいたんだね、ヒョウガ。キキ、お前はテレポーテーションでフレアを。うん、二人の戦いを止めたいって聞かなくてさ。ハーゲン、私の話を聞くのです。お姉様は以前の優しかったお姉様とは別人になってしまったのです。すべては左手にはめられたニーベルンゲンリングによるもの。お願い、お姉様を助けるためにあなたの力を貸して。フレア様、あれほど仲のよろしかったヒルダ様に対してそのお言葉はあまりにも無体な。それほどその男にかわいそうなフレア様。ハーゲン、違うのです。幼い頃から私たちに仕えてきたあなたなら私の気持ちを分かってもらえるはずです。あなたは氷河にたぶらかされているのです。俺たちをあまねく陽光を降り注ぐうちに導いてくださるというヒルダ様の御心にベータ星メラクのハーゲンは準じる覚悟です。それはお姉様の言葉ではないのです。ハーゲン、ハーゲン、フレアの言う通りなんだぞ。黙れ。全ての元凶は氷河、お前なのだ。お姉ちゃん下がって、二人の戦いに巻き込まれるよ。男の勝負に言葉は不要。俺と出会った不幸を呪うがいい。ファイト。愛する妹に裏切られた。ヒルダ様のお嘆きのことだろう。ヒョウガ、貴様こそ万死に値する男よ。ヒルダ様、地上に来た。邪悪の戦いを仕掛けてきた張本人なのだ。まだほざくか。フリーディング。そうしてなんという熱気だ。ここは常に常識を超えた温度なのだ。波の人間なら5分で息が詰まる。特にキグナス、シベリア育ちのパーフェクト。ウィナー。クールに徹して敵を撃つ。ちょっとお姉ちゃん、やめて。ハーゲン。フレア様。ハーゲン、私を信じて。フレア様、どいてください。どきません。ヒョウガ、俺はお前が心底に憎いぜ。やめろ、ハーゲン。俺はヒルダ様のゴッドウォーリアーだ。フレア様、どいてください。どきません。まず私を撃ちなさい。フレア様。フレア様、ヒルダ様のために死んでください。グレートハーデッドプレッシャー。うわっ、うわー。フレア様。お姉ちゃん、ヒョウガ大丈夫？ヒョウガ、これが最後だ。ハーゲン、
フレアの思いを無にしたお前の罪、死しても名をあまりあるぞ。何を呼釈だ。はぁ、俺のコスモよ、限界まで燃え上がれ。はぁ、グレートアーデントプレッシャー、オーロラエクスキューション。なに、うおクレア様。お姉ちゃん、キキ、虚しい戦いだな。手分けしてゴッドウォーリアたちと戦いながらヒルダの元へ向かうセイヤたち。いち早くヒルダのいるワルハラ宮へたどり着いたシュンだったが、そこにはアルデバランを倒し日本でサオリを狙ったゴッドウォーリア、ゼータ星ミザールのシドが待ち構えていた。よくぞここまでたどり着いたな。褒めてやろう、アンドロメダ。だが、このシドの剣は日本において身に染みたはず。引き返すなら今のうちだ。あいにくだけど、僕が引き返すときはあなたたちを倒した後だ。ふん、そんな減らず口が叩けるのも今のうちだ。どうしてもと言うなら仕方がない。行くよ。逃げるなら今のうちだぞ。はい、ドン。ギリシャ神話において王女アンドロメダはポセイドンの生贄になろうとした。地上の我が神オーデンの生贄になるこの死の剣によってな。時間はないんだ。一刻も早くサービスを助けなきゃ。僕は必ずシドのオーディンサファイアを手に入れてみせる。強い、負けないよ。ミーネを倒したのは一気兄さんなんだ。今度は僕一人で戦ってみせる。僕の力、ミナ、僕の力だけではここまで来れなかった。おかしい、日本で戦った時とまるで違う。僕のチェーンが全くシドを捕らえられない。アンドロメダ、まだ気づかないのか。これは陶器。そうだ、俺の発する陶器のコスモがこの部屋全体を覆い、お前のコスモをもはるかにしのごうとしている。だからお前の繰り出すチェーンも本来の威力を失い始めているのだ。あ、僕のチェーンに霜のようなものが。これがシドの陶器なのか。間もなくお前のチェーンは子供騙しの小道具となるだろう。俺のコスモが高まれば高まるにつれ陶器も限りなく高まる。ましてこの密室ともいえる部屋においてはなおさらにな。チェーンだけではない、お前自身も身動きが取れなくなる。僕のチェーンがまるで通じない。一体どうすれば。シュン、お前はそれぐらいのことでもう諦めるのか。あ、兄さん。自分の力を信じる限り不可能はない。コスモを燃やすんだ。俺も諦めん。ミーメが託してくれた夢を実現させるために。一体どうしようというのだ、アンドロメダ。できることなら僕は生身の剣は使いたくない。でも僕は兄さんやセイヤたちとの約束を守るためにもあなたを倒さなければならない。僕の本当の力で。どうしたことだ。部屋を覆う陶器がアンドロメダの起こした気流とともに外に吹き飛んでいく。これであなたと対等に戦える。どうしてもと言うなら仕方がない。行くよ。逃げるなら今のうちだぞ。はい、と受けろ。
真の力を。なるほど、これがネビュラストリームか。だがあの通り、俺の髪の毛一本傷つけることはできぬ。地球の渦が私の動きを封じている。ネビュラストリームはまだ激しさを増すというのか。そうだ、ネビュラストリームは僕次第で限りなく激しさを増す。そして最後には気流が嵐となるのだ。甘いな、アンドロメダ。この程度のストリームを起こしたくらいで勝ち誇るつもりか。パーフェクト。ウィナー。僕の力だけではここまで来れなかった。爆発しろコスモよ、ネビュラストール。ストリームがストームに。まさしく気流が嵐に変化した。お許しください、ヒルダ様。我が祖国アスガルドに栄光あれ。兄さん、僕は一人でシドを倒したよ。これがシドのオーディン・サファイア。シュン、シャイナさん。私は大丈夫、話は後だ、早く行け。そうはいかん。シャー！